ボクサーメイト。キッチンメイト。ケライスナイス。ナイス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 謎謎の館へようこそ。久しぶりに。ちゃんとストックあんねんな。白いインポスターやん。とっておきのやつちょうだいよ、じゃあ。あるんだったら。ちょっと待ってね。あれあれ、準備してなかったなかなか考えない。紹介だけちょっと僕がその間ちょっといいですか。お、なるほど。ちょ、僕、あ、ちょっと全員最終位置行ってもらってもいいですか？え？お、俺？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 展望で聞きましたけど、僕は。俺、武器庫です。キッチンです。キッチンです。キッチンですね。あ、キッチン5ついてましたね。で、展望1って誰ですか？あ、俺が展望1ですね。アーカイブって誰ですか？あれ？あ、藤宮です。あ、藤宮か。え最終じゃないじゃん。おかしいじゃん。え、アーカイブ誰？え、弁当もしかして。あ、弁当アーカイブだ。あ、ガチのやつだ。ガチのやつだ。本当のやつだ。え、何これ。アーカイブ僕です。何なの？何なの？大丈夫？何なこさんの考える時間稼ぎじゃん。面白い。なんかもうスキップ押してるけど、何もしてない。移動してない、移動してない、移動してない。ゲンさん。ちなみに1個消えてたんですよね。多分10しかついてなかったから。自分数え忘れてるだけでしょ、多分。そんなこと。違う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 。スキップ。なるほどね。なんだこれ。結局、奈良子さんのクイズ出せんかったやん。結局。なんだろう。謎謎欲しい。まあまあ。行きましょうかね。よくわかんないもん、やっぱ。いや、なんか謎謎まだかなと思ったから待ってたんだけど、せかされたんでスキップ入れちゃいました。あ、いや、全然なさそう。ああ、そんな気にした。ナイスナイス。あのパタパタがさ、右に行ってたけどさ、うん、打ちます。さっきの中野区のアーカイブ1っていうのは、それは最終情報。あ、僕今乗ったっすよ。今に今乗ったんだ。あ、ごめんなさい。うん、じゃあ何でもないです。まあ、ちなみに春日が1個足りないのは、多分僕がミーティングのはしご判定になってるからじゃないかな。ああ、登ってるんで、ちょうど怪しいな、この一瞬か。怪しい怪しい。やっぱアドミンゴミやな。多分アルマさんのアドミンの下りで謎謎の話は吹っ飛んだんだろうな。残念だ。ハトトタ。武雄さんが踊ってました。キッチンで武雄さん踊ってました。あらあら、僕見たから仕方ないですね、これは。うん、まあね。ってとこ？アルマくんの死にもあって、停電前にシャワーを上から下に下っていってます。で、ほどなくして停電になってるんで、まあ、おそらくメインら辺で死んでるんじゃないかなと思います。停電前かな、うん、前ぐらいにエレキで七子さんと一緒にいて、僕最後セキュリティです。はい、そうですね。エンジン、メイン、エレキで、うん、エレキのタスクをやってるので。エンジン、メイン。エンジン、メイン、エレキ。メインからエレキに降りるとき、メインシャワーの扉開いてましたね。メインシャワーの扉閉まってないか、まあ、アルマが。開けたか。
僕キッチン脇武器庫コックピットでコミュ最後エンジンですけど、エンジンは必要はないとは思います。カメラ見てるんだメヤさんがいるのは思ってます。あ、カメラです。はいはい、はい、僕が白出せるのは源さんですね。はい、源は展望で停電を直しました。でキッチンで武雄さんと別れて源が左、武雄さんが右に行ったって感じです、うんうん、確かにカメラついてたわ。っていうかね、言っときますけど、どのタイミングからカメラつけてました？停電中。最後、藤宮入ってきてないと思ったから。僕、停電中は七子さんとエレキいましたけど、最後、セキュリティ入ってアップロードの方行ってます。停電中か。で、七子さんは、武雄さんは見てない。アーカイブの僕って見られてないですか？僕は見てるっすけど、あ、カメラでってことですよね。そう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 。あ、足屋さん見てくれてたんですね。うん、僕が貨物で一緒に湧いて、アーカイブのダウンロードやってて、シャワーで慎太郎くんと合流して、停電になったんで、昇降機右で直そうと思ってたんで、まあ、あ、なるほど。慎太郎くんの情報から言ったら、古根さんは結構厳しめかなっていうふうに思ってます。うんうん。ありがとうございます。え、ズズも白出ない？そうなると。貨物脇でズズ置いてってますけど、足屋さん。貨物には置いてってて、こっちに来てるのは見てないから、確かに。うん、ああ、まあそっちには行ってないから、そうかそうか、弁当移動してるから。弁当が一応あるかなって、ね、まあまあ、思ってます。最初どこなんズズ？エレキ？いや、全然まだ貨物で診察行こうとしてるだけ。ずっといるんや。そう。あ、そう。うん。あれ、カメラついてるのは誰か確認できてるんでしたっけ？あ、俺確認できてます。カメラついてるなっていう。僕もエンジンで確認してますね。竹尾さん目線で役の白出せます？コックピットとかに行ってないんだら、あれまくまでね。そうそうそう、コックピットまでは届かないはず、時間的に、うん、まあ、であればエンジンに死体はないと思うんで、カメラで見る、うん、ほぼメインあたりかな。うん、うん、藤宮さんかなーって思いましたけど、慎太郎さんの死人、アルマさんの死人がまあメイン方面ですよで終わってるわけですが、例えばそれでエレキとかに行く場合は七子さんとかに見られてないと厳しいから。あれ、なんか勘違いか、うん、藤宮って確定人外じゃないの？あ、分かんないけど、なんか武雄がなんかその、そうそうそう、見てないって言ったから、藤宮奈々子がどのタイミングで別れたかによって、はい、ただね、俺は宮ちゃんがね、左側に向かってるのは見てるので、どのタイミングで、停電中、停電中に向かってるの、停電中のはず、通過直前ぐらいか、うん、だったら見てそうだけどな。藤宮どこ脇なんだっけ、そのターンって、確かエンジンで七子さんと一緒に湧いたっけな。湧いた湧いた。エンジンで湧いて、そのままメインまで向かって。一緒に？うん、向かって。ゴミ捨てと暗室だけやって、七子さんが先に降りて、で、僕がエレキの勝ちやって、石油って感じです。うんうん。流れは合ってる。あれ？アルマって死んだの2段目だよね。2段目です。はい。はい、うん、1段目ってボタン押したら誰だっけ？アルマか。あれ？違ったっけ？初手は、初手ボタンは藤宮です。うん、あ、初手ボタン藤宮ボタンで、あ、じゃあ藤宮人外じゃないの？だって石の奥に向かったんでしょ？アップロードに向かってるってダウンロードしてないじゃん、うん、いや、3ターン目ですよね、あれって。あれ2ターン目誰かボタン押してません？いつダウンロードした？アルマさんボタン押してたと思う。アルマさん3ターン目、うん、3ターン目、そこでダウンロードしたっていう主張が取っちゃうか、人外、うん、あ、いいや、じゃ あそこでは、うん、あ、まあ武雄さんが見てないのは単純に切り替えで見てないかぐらいですかね。うん、うん、カメラ到達するまでに抜けてたかの可能性はあるけど、うん、藤宮君がインポスターの場合、七子さんも人外になっちゃう。そうだね。それはもう、うん、そう結構、うん、まあ、左に。僕はズズさんの行動経路が少なすぎるなっていう、かまとしながら。あの、一緒に給油した後、金庫してたってこと？金庫してた、金庫してた。いや、でも金庫は僕と一緒のタイミングで入ったから、他にやることってなくないと思っちゃって、ズズさん。あ、記憶もあるし、別に。あと、停電も直せないよね。じゃあ、ああ、停電直さないから俺。直さないからね。怪しい。はい、ごちゃになると、ありがとう、宮君。俺、シェリフなんで、宮ちゃん切ろうか、じゃあ。うん、うん。それが分かりやすいんじゃないですか。まあ、うん、まあ、ズズさんでもいいかな。まあ、どっちでも。いいよ、全然いいよ、でも、俺でも。竹山的にはどう？藤目人外っぽい？まあ、ワンチャンいけると。いう可能性は残されてるっていう感じ。ああ、そう。ミヤちゃんを切ります。エンジン切ります。
え、じゃあ、ズズさん釣りっすか。あ、ん？あれ？あ、違うんや。ズズさん入れました。と思って入れたんですけど、違うの。はい。もう釣りで俺は藤宮消費が一番あれかなと思って。うん。こっちも入れました。とかな。エンジンにいます。なんか、ね、切る人決めたときって、釣った方がお得なんじゃないって最近思います。要は横丸くんも2枚ね、削れるから。食らえないか。あ、下見てます。そうだよ。エレキの、勝ちのところへん、うん、勝ちに入るところへんですね。ちょっとエンジンにいなかったんで、藤宮さん。あ、もう藤宮です。いや、じゃあ、それはだろうない。し、うん、そうね。じゃあ、ズズ消費はやりますか？え、ズズさんはかなり怪しいと思ってます。なんででしょうか？いや、もう移動経路です。貨物ラウンジ、アーカイブ、シャワー、昇降機まで動いてる間に、貨物にずっといてたっていう主張はなんか ほんまに変ないし、鬼木からの死人情報もないし、停電も直してないっていう3つの点からです。うん。だずっとおいでよ、エンジンに。あの白くしてあげるぞ。ありがとう。み、う、や、ん、ちゃん来てほしかったな、俺はな。行くわけないでしょう。ずっとエンジンで待ってるね。はーい。インポスターやろ。落ちないやこれ。ちょっと少しだけやっていくね。じゃあ。タスクだけしていくねって言いました。どっちこれ、あ、ほらね、どっちこれ、これ超ちょうどなんかごめんなさい、僕全然見えてなくて、うん、超ちょうどエンジン通り過ぎたんですけど、あ、でもズズさん来てないからと、来てなかった、いや、でもズズで言ってるんだよな、僕が来たのはみんな見てますよね、だってあのゲンタカダは見てんだよ、見てますけど、ズズを追跡してた、だどっちだこれ、女性長いかなとはちょっと思いましたけど、長いねこれは女性長い、カメラ誰も見て、あ、まあ、映らないとこになっちゃった、カメラ映らんとこに映らんとこになっちゃった、鬼人見てたんですけど、落としていや僕もカメラ見えるところでやるのかなと思ったんですけど、なんかバシッてやられちゃったんで、エンジンの真ん中のところ、ナナコさんがだったら待つはずなんだよな、そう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 だね、右に行っちゃったよ、あ、右行っちゃったの、うん、うん、右に行った、ああてかそうエンジンの右でナナコさんの死体が立ってるところだけ僕見えちゃってて、ワンチャンだからナナコさん停電中だったから連打してたのかなって、あ、見当たったってこと、そういうこと、いや僕ではないと思います、あ、はいはい、分かんないけど僕視点だと左右に行った時に奈良子さんの死体が立ってたから、うん、まあこうなるとでも釣らざるを得なくなっちゃう、やっぱそれはだって僕はシリフに切られてセーフだったのに僕を釣らざるを得ないっていう考えはどうしました、あ、これね、もしズズがクルーだったら、うんうん、展開で奈良子に切れていいです霊界で奈良子に切れてもらって、じゃあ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 大丈夫、切れなくて大丈夫です切れない、じゃあ切れない、残ないや、もうどうしたって、押し切れマジで、視聴者押し切れマジで、ありがとうございます、押しましたって言ったね、今ズズ来たのか、ズズの死刑囚のみそぎに見えたのシャワー
体やばい、今めっちゃ面白い。やっぱり動いちゃダメだね。ごめんごめん。あの、カメラ映るとこにいなきゃダメだな。これあれは、まあ、もうとっととした診察に逃げとけばよかった。ところえ、初手キルは結局、まあ、藤宮です。上手ですね。いや、いいキルだね、それはね。七子さんに席の方に行ったように見せかけて U ターンしていく。見えた見えた、そのように見えた。あ、絶対勝てねえ、この村。いや、大丈夫です。いい試合絶対できるはずだ。できるできる。絶対いけるいける。いけるかな。いけるけど、全然いける。ちょっとずつ、ちょっとずつ。その気持ちはわかるわ、ずず。ものすごくわかるわ。嘘だ。じゃあ次行きますかね。はい、お願いします。お願いします。